にさえきっとってちょうだい。そう問題なのは魔法みたいにさリセットされるのが早すぎる。霞かいまたかかってるの、それこそメンタルやられるよ。ほら逆手切り抜けるなんてと嫌いになれないやめたいよほんと。どうにも手に負えないはい認めるよ可愛くなるよもう悪通りの振る舞いもすぐぶるくなよ最高潮の立ち目があるハートビート溺れてしまう戻れないくらい踏み入れて今は反応させる愛初めから分かって薄っぺらだねまた嫌な感じ気づいてない